重心が重い相手の対してのアップライトを木村へのディフェンスやっていきますね。ここが非常に厳しいので、逃げるのは非常に難しいんですが、まず鼠径部のパンチをグリップして、なるべく肘が伸びている状態を作りますね。ここからなんですが、相手が軽ければ逆エビとブリッジでひっくり返せることがあるんですが、相手が重いとなかなか難しいので、一度上の足をクロスオーバーさせて、うつ伏せになるようなイメージで、まず下の手ですね。下の手を解除されできるように、ややうつ伏せになって、隙間で作って手を入れていきますね。手を入れることができれば、この手を使って、まずは頭にかかっている足を解除しますね。ここからですね、まず後頭部で相手の太ももに自分のプレッシャーをかけて、でややブリッジをするようなイメージで、完全に相手の太ももに体重をかけますね。そこから手を解除して、相手のクラッチの一つを直接握って、相手に向き直るようにエビをして、下の腕を解除しますね。可能であればここで、相手を腕で押してフレームを作って、整体するところに持っていきますね。作ってきた。逆サイドは封じられている状態ですね。鼠径部のパンスをグリップ。クロスオーバーして、ややうつ伏せ。手を下に通して、この足を解除。解除できたら、頭の後ろに足を持ってきて、ここで一度、ブリッジをするようなイメージで、後頭部を相手の太ももに乗ってますね。手を自由に刺したら、手を直接握って、体の向きを変えて、相手を押して、整体しますね。